彩りきれいでおしゃれなサーモンサラダ。お刺身サーモンに2色のキウイとリンゴ酢を合わせたフルーティーなカルパッチョです。玉ねぎはスライスして水にさらし、緑のキウイは角切りに、黄色のキウイは薄切りにします。リンゴ酢、塩、オリーブオイルでドレッシングを作り、緑のキウイを漬け込みます。お刺身サーモンは薄切りに、玉ねぎは器に敷き詰め、サーモンとゴールドキウイを交互に並べます。緑キウイを中央に盛り、残ったドレッシングを全体にかけましょう。ピンクペッパーを散らして出来上がりです。